ここは2030年の富方運。車とロボットが共存する時代。ホワイトホープへ出動命令。トミカタウン17ブロックのハイウェイ付近にて暴走ビークルが出現、怪我人あり。ハイパーブルーポリスより出動要請があったため、ホワイトホープは直ちに現場に急行してください。初めての出動から今帰ってきたばかりなのに。つべこべ言わない。はい、ホワイトホープ出動します。気をつけてね。現在渋滞情報を確認。暴走ビークルの影響でこの先は大渋滞よ。なんだって。よし、ホワイトホープウォーカービークルフォームに変形します。司令室よりホワイトホープへ。今回は住宅の多い17ブロックだから、グレートアンビュランスも同行するわ。了解。ちょうど真下を暴走ビークルが通過。了解、暴走ビークルを捜索中。ホワイトホープより指令、9時の方向に暴走ビークルを目視。直接処置に当たってください。こんなに高いところを飛ぶの？ホワイトホープはそんなにヤワじゃないわ。つべこべ言わずに行きなさい。ハイパーレスキューが到着しました。手当てが必要な方は後ほど到着するグレートアンビランスの中へお願いします。民間人の避難は完了。あとは暴走ビークルの中のドライバーだけよ。助けるって一体どうやって？インジェクトガンを使ってウォーカービークルの動きを止めることができるわ。了解、セーフティー解除。うわ、針が出てきた。それがインジェクトガンよ。その針を直接あのウォーカービークルに突き刺して。よし、今だ。中の薬剤をメモリいっぱいまで投入して。はい、やったわ。動きを止めた。ドライバーを救出よ。よし、任務完了だ。グレートアンビランスが到着。手当てが必要な方はグレートアンビランスへお願いします。最近ウォーカービークルの暴走事件が多いわね。これに関してはハイパーブルーポリスも調査に動き出したわ。でもとりあえず一件落着ですね。ホワイトホープ帰還します。ハイパーレスキューの救急チームが登場。新しいハイパーシリーズの主役となるのはこのホワイトホープ。グレートアンビュランスと協力して街を守るぞ。ビークル形態のカーフォームから、なんとロボット形態のウォーカービークルフォームに変形するんだ。まずホワイトホープの腕を伸ばそう。次にボディを変形だ。足を出してホープバイパーから頭を出そう。ホワイトホープウォーカービークルフォームの完成だ。ホワイトホープをサポートするレスキューヘリコプターも登場。両腕が伸びるギミックがついているぞ。さらになんとレスキューヘリコプターはホワイトホープと手足を交換。シンクロ合体してホワイトホープをパワーアップさせることができる。もちろんホワイトホープの手足はレスキューヘリコプターに装着することが可能だ。これからも新たな仲間が続々登場。今までのビークルたちと協力するぞ。みんな応援してくれよな。